ご飯食べたんで今から淡水に移動します。淡水に着きました。イエー、40分ぐらい多分台北から乗ったのかな。ここはなんだろう、結構こう川の前にねこういう屋台がたくさんあったりとか、歌歌ってる人がいたりとかね、すごいなんだろう、毎日こうお祭りのなんか露店みたいなのがたくさん出てるので、いつも毎回ここ来てこうなんか好きなアイスとか食べたりとか、なんかチキンの中にお米詰めたやつが食べたりとかね。これタコ？タコ。あー。イカ。うーん。あ、オッケー。タコワン。は、100円。え、100？はい。100。オンズ。一杯？で、一杯。オッケー。ライフ。はい、ちょっと待てよ。あ、ズレ、2枚よ。イカだと思ったらタコの揚げたやつゲットしました。なんかいい音楽が流れてます。で、ここが僕が大好きなスターバックスです。今ベストポジションが取れました。ちょっと暑いのでね、服脱いで、今はね、こうやってパソコンをカバンで2個ガードしながら仕事してます。もうすぐで夕日が沈みます。サンセット、淡水の、ちょっと反射してて見えなくてごめんなさい。なんか隣に中国から来た。いや、グッドレンズ。もうちょっとでサンセットなんで、カメラにちょっと集中して最後のちょっと時間を楽しみたいと思います。夕日沈んじゃいました。あー、めっちゃ綺麗だった。ひとまず、淡水はこんなところです。本当に淡水は気持ちよくて、風が気持ちよくて、海が気持ちよくて、川が気持ちよくて、とっても夜景が綺麗でいい場所なので、ぜひ。それでは